これは何のデータなんだということになりますけれども、同業他社のデータです。我々の同業他社のデータ、その数がですね、制約件数って一番上になってますけど、どんどん増えてるんですね。2012年は106件、2013年110件、2014年は131件と増加傾向にある。で、これは単に会社を譲渡したいということを希望した会社ではなくて、会社を譲渡したいという思いが成就した件数のみということでございますから、M&A を検討する会社っていうのはもっと多くある。そういうようなことがこのデータで分かっているんですね。で、さらにもうちょっと細かく言いますと、やっぱり会社を譲渡したいと実際に動き出すには我々のような仲介会社のデータですから、まずは一番最初に着手金を払わなきゃいけないんですね。で、着手金を払って本気で売りたいという方はもうこの、データの裏側に膨大にいるということになりますので、それだけ、今この M&A ということがどんどん増えているということだと思います。後継者の不在というデータも含めてですね。